鳥さん家族かな。足の湖畔で気持ちよさそうにしている鳥さんたち、かわいいね。かわいいとかって思うと勝手にエネルギー入っちゃうからな。あ、陸に上がってきた。めっちゃ陸に上がってきてる。おいでおいで。いや、なんか食べてる。ご飯食べてんの嬉しいね。ご飯うまー。飯めっちゃ動きシンクロしてない君たち。飯うまー。こっちにもいます。みんな飯食べてる。ご飯お昼ご飯だね。たくさん食べな。